あゆなです。今回も実況やっていきたいと思います。はい、ということで今回もクエストやっていきましょう。お、ちょっと待って、ほいほい、待てって。うおー、あゆな、俺は転んでもただじゃ起きねえ男だぜ。なになに、お前は今釣り竿を手にしている。それでいいことを思いついたのさ。何？釣り竿があれば魚が釣れる。魚が釣れたら食べられるってことじゃねえか。そりゃあな、まあ、釣れるじゃねえ、食べれる魚ならだけど。アイナ頼む、俺のために魚を釣ってきてくれよ。ほうほう、何？前にも言おったもんね、俺の代わりに存分に魚をみたいな。お前なんだよ、そのめんどくさそうな顔のお手本みたいな顔は。別にしてないよ。俺だって本当は自分で行きたいんだ。でも元老はのじいさんが許してくれね。なあ頼む、釣り竿を使ってイワシを5匹釣ってきてくれよ。イワシ5匹？私持っとるかもしれんよそれ。うひょー、あゆな、イワシを釣ってきてくれたんだな。うん、そうそうそう、まあ私が勝手にしよっただけないけどね。どんな素材が取れるかなと思って。さあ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 、その魚早いとこ俺にくれよ。ほい、あげるよ。どんだけテンション上がってんだ。うひゃほー、この光沢、このツヤ、この輝き、こいつはすげえぜ。とんでもなくうまそうな魚だな。さーてと、今日は一人魚祭りだ。食って食って食いまくってやるぜ、ひゃっはー。5匹ぐらいで祭りとか言われてもね。赤い油を10個。めっちゃスライムベース倒してるじゃん。まあ喜んでくれたならよかったさ。で、エルはなんかせっせと看病をしている。看病してんだよね、それ。ねえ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 。はっ。ちょ、待ってって。ああ、アイナ様。やはりこの地には患者様が溢れています。アイナ様、新しい情報によれば、麻痺の森と呼ばれる大きな森がある場所にも、患者様が2名いらっしゃったようなのです。どこからの情報？誰からの情報？なぜここから、麻痺の森に患者が2名いるっていうことがわかるんだ。そんなに文明が発達してるようには見えないけど。もしもまだ病室に使用できていないようなら、お連れしてベッドに寝かせ、治療してあげてください。歩いて来られた患者様を含めると、患者様は計4人。早く治療して差し上げなくては。計4人、コンパスに目的地が表示された。ん？ってことは、あと1人ってこと？麻痺の森。1人は、この人でよかったんかな？よかったってことかな？あれでしょ？旅の扉、くぐってすぐにいた人も入れてってこと？まあいいや、とりあえず旅立ちまーす。ん、でも、麻痺の森に2人いるって言ってた？まあ、とりあえず、コンパスに表示されてるから、その場所に行こう。麻痺の森ってことは、まあ前も言った、いっぱい花が咲いてるとこだね。素材にもならない、踏めば踏むほど麻痺に。別に踏めば踏むほどじゃないか。でも麻痺なんか速攻で治るよね。治るっていうか、踏んでないとき全然麻痺になってないんだけど。お、もはや普通に来る。思いっきり人工的にかけられたであろうはしご。あれも多分壊したら素材になるんだろうけど、やっぱね、もったいないよね。で、どの辺？こっち？あ、なに、そんなとこにも建物あったの？私ずっとさ、こっちからばっかり行きよったけん。そんな近くに建物あること、うわ、全然見えてなかった今。そんな近くに建物あること知らなかったわ。じゃ、待ってって待ってって待ってって。待ってって。なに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 、これでしょ、これでしょ。え、いないって。え、なに、下？うおぉ。ちょ、やっつけとこう。やっつけとこうはいいんだけどさ、なんかこれ、斧だからかな。めっちゃさ、はぁ、めっちゃリーチ短いんだって。はぁ、たぁ、はぁ、おーし、オッケー。ね、なんか、下におるみたいなんやけど、でも、ここって出とった。あー、待って待って待って。え、何事？あ、人おる。てか、これ、ちょっと下。いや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 、一歩歩くごとに、
ねえ、何こんなとこ倒れてんの。ああ、あんた、なんだってこんなとこに。おいらはザッコ。この花、やばいべ。やばいべ。やばいべ。んで、どこ行けばいいの？ちょっと待って、看板読みたいんだけど。読む。この先抜け道あり、自らの手で道を切り開け。切り開け？ここ？壊してけってことかな？ちょっと待って、とりあえずちょっと降りてね。この先ずっと壊してったらいいんかな？ちょ、そこで待っててね。ずっと痺れてるみたいだけど。はっ、てや、と、ほ。てかこれ、こっちの方全然壊れてねえじゃん。と、この先にちゃんと、抜け道あるの？本当に。全然なんか抜けれそうな気配ないんだけど。一応なんか綺麗に壊れてはいくけどさ。ここまた壊れてね。なんかさ、掘っても掘っても先が見えぬ。ただ後ろからバチバチバチ。いやー、石の斧壊れたよー。ってことでもう一個の石の斧ね。これはどこ？ここか。あ、出られるのだろうか。はっ、ほっ、どうよ。ひたすら綺麗に掘り進んでいく。あっ、あっ、やった。なんか知らんが、プリズンブレイク的な。違うかな。実は見たことはない。これでとりあえず外に出れた。出れたのはいいんだけど、どう？どこに行けば？こっち？ちょ、とりあえず一歩。あ、なるほどね。お、歩いていける。なるほどね。角っこだったら歩いていけるんだ。ここ上がらなくていいか。ちょっと待ってね。はいはいはい。おお、あ、びっくりした。足場あったわ。で？あ、ここ？どこ？こっち？あ、あっこだ。あっこだ、あっこだ。さあ、帰るよ。帰るよって、この人にとっては帰るよじゃないか。さあ、私の町へ、連れてってあげるからね。これででも、ベッドが埋まっちゃうな。この人だけなんだろうか。まあ、とりあえずこの人治療できるかどうかちょっと。旅立つ。一応麻痺のね、薬の開発とかはなんかしよったけど。はい、これ。これじゃない。この人。はい。何？イワシの炭焼き？イワシの炭焼き。ちょっと待って。イワシの炭焼き作れる？一応イワシはあるぞ。は。誰もいない。珍しく。いつもなんかごちゃごちゃいるのに。はい、イワシの炭焼き、作れた。これで。さあ、今食べさせてあげるからね。てか、みんな贅沢だな。はい。ああ、違う、キメラの翼だ、これ。待ってね、イワシの炭焼き。ほい。助かるべ。ぐ、ぐ、ぐ。なんだこれ、うめえな。久々にまともなもん食ったべ。なんだこれってあなたが欲しいと言ったんだ。ん、でも全回復してない。あんがとな。一晩眠って、様子を見てみるべ。一晩眠って。じゃあ私も眠りに帰ろう。とりあえず、なんかもう暗くなってきたしね。どっちにしろ。よし、寝ます。おい、回復したか。雑魚だっけ。よいしょ。え、何？びっくりした。あの人かと思った。全然ちげえや。何？満月丸？満月丸。あれだよね、言ってたやつだ。作れるようになったんやっけ。あ、作れる作れる。あ、よかった。
釣りやっといてよかった。この銀遊魚ってやつもね、だいぶ釣っとったけん。満月丸を3つ。おーし、これで。あ、もう一人の人もじゃあ直せる。やったねー。ちょ、とりあえずさっきの人。はい。満月丸に合っとるね。ほい、どうぞ。アンガとな。病人の治療会、完了。一晩寝てみるべ。オッケーオッケー。じゃあ、こっちの人も。はい。ごほ、ごほ。大丈夫？ゲホ、ゲホ。麻痺の薬ありがとう。でもダメみたいだ。腹減った。体かゆ、かゆ。体がかゆい？あの人、大丈夫かな？まだなんか別の病気なんじゃないの？あっちの人は大丈夫っぽかったけど。とりあえずもう一晩寝ましょう。さあ、どうよ。回復したか。よいしょ。お、お、元気になってる。ん？もう一人は？かゆ、かゆい。やっぱり別の病気だ。ほら、あの三人だって、痺れてるっていうよりなんかめっちゃ黒い煙みたいなんでよるもん。モンスターに呪われとんじゃないん？大丈夫？で、この人は回復したね。完璧に。この人一番最後に連れてきた人やろ？うほー、病気が治ったみてえだべ。アイラさん治療してくれてありがとな。おいら病気に立ち向かう人間ってのは初めて見たが。あんたらほんとすっげえべ。あとはまだ起き上がれねえ友達のイルマを治してやりてえが。ひょっとするとまだ治らねえ連中は、おいらたちとは違う病気なのかもしんねえべ。イルマってどれだ？だってよ、ずっと体をかゆがって血が出るまで全身をかきむしってやがんだぞ。おっかねえ病気だべ。なんとかして治してやれっといいんだけんど。なんかそういうのってさ、よくホラー漫画みたいなのにあることない？体かきむしって最終的に死んでしまうみたいな。ひとまずアンガとな、アイナさん。これはお礼だ。受け取ってくんろ。命の木の実を手に入れた。おお、雑魚の救助に成功した。これで、町民に。んで？あ、そうそう、クリアしたよ、エルさん。エルさん、クリアしまして。おお、なんということでしょう。患者様の治療が完了したのですね。長きにわたる治療、本当にお疲れ様でした。アイラ様には感謝してもしきれません。いやいや、でもまだ3人残ってんだ。しかし、必要な治療終わったはずなのに、感知しない患者様が多くいらっしゃいます。あとは十分な睡眠で回復するのでしょうか。それとも何か別の原因が。一番の患者様が上事で言っていたウルス様というのは、確か元老様の弟子だったはず。そうそう、それなんや気になっとんの。ひょっとすると、何か関係があるのでしょうか。おう、申し訳ありません。私としたことが、こんな時に取りに足らないお話を。いやいや、結構重大やと思うよ。アイナ様、治療は一旦終わりです。本当にどうもありがとうございました。いやいや、苦しんどる人の前でさ、治療は一旦終わりとか言ってやるなって。おう、私としたことがすっかり忘れておりました。何？実は一つ、作ってみていただきたい。部屋の設計図を書いてみたのです。何？設計図？衣服の乱れや心の乱れ。心の乱れは恐ろしい病を呼びます。衣服。あ、また何？試着室っていうか、あれができるわけ？アイナ様、もしも可能であれば、この設計図通りの部屋を作ってみてください。素敵な衣装部屋を手に入れた。素敵な衣装部屋。へぇ。まあ、とりあえず、衣装部屋の設計図を渡されたけど、まあ、次回かな。うん。次回それはやりましょうということで、今回はこの辺で終わっておきたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローよろしくお願いします。ツイッターの方は動画を見てきましたと一言くだされば、私の方からもフォローを変えさせていただきたいと思います。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。やっとこのみんなのちょっとみそぼらしい格好が治るわけだね。よかったよかった。